おはようございます。いかがお過ごしですか？2月14日の誕生花は春蘭。春蘭は日本、東アジア原産の蘭花シンビジウム属の多年草です。北海道から九州まで広く分布する日本を代表する野生蘭です。シンビジウムの仲間で、主に里山や人里に近い山地の雑木林などに自生しています。古くより季節の花や祝いの花として親しまれてきました。花を塩漬けにしたものを器に入れてお湯を注ぎ、蘭茶として祝いの席に用いられてきました。また墨絵や茶器、お椀のモチーフとして描かれています。別名はジジババ。花の上部がおばあさんのほっかむりに、花の下部がおじいさんの白ひげに見えることにちなみます。花言葉は控えめな美。春蘭の素朴な美しさに由来します。今日お誕生日のあなた、おめでとうございます。今日も素敵な一日でありますように。津田翔子でした。